こういう飯出さんとってな。いや、今朝起きたらなんか、360度カメラが面白そうなの思って値段見てしまう。高いなぁ。ちょっと今、金欠じゃけ。いや。どうだろうかよ。あっち。え？いや、全然。いや、もっと。あ、これ火ええな、これ。まっちゃん給料全部あれだけど。